今までこの台を机として使っていましたが、重い腰を上げてついにちゃんとした机を DIY します。まずは机の足になる木の表面を磨いていきます。足には家を修理した時に余った木材を使用しました。高さを調整して木材を通します。この機械ですが、30キロくらいの重さで動かすのが大変すぎるのです。 DIY は使う機械が重すぎるとなかなかやる気が起きないですよね、という言い訳をしがち。机の足の長さに切っていきます。今回は天板の厚みが2センチなので、足は7センチの長さに切ります。材料が揃ったので組み立てていきます。まずは台が歪まないように芯となる木を貼り付けます。次は机の足を作ります。どのような足にするかいろいろと悩んだのですが、机の台の表面からネジを打ちたくなかったので、土台となる板を準備して足つけれることにしました。そういえば机の高さを72センチにしようと思っていたのに、この土台の木の厚みを考えていなかったです。まあいっか。
ボンドを塗って足をつけていきます。ネジで4箇所固定します。まっすぐにネジをつけることでできて手こずっています。何度もインパクトを使っているのですが、どうやったらフラフラしないで使えるのか未だに分かりません。完成した机がこちらです。良い感じにできました。